ではですね、先ほどご紹介に預かりました本日の、ゲームのプレイと司会進行の方をさせていただきます。高倉と申します。改めてよろしくお願いいたします。ではですね、最初に本日の、企画内の概要とですね、趣旨説明の方をさせていただきます。概要はですね、これ今回そのゲームをご存知の方も来ていらっしゃると思います。ご存知ない方も来ていらっしゃると思いますので、ちょっとご説明いたしますと、このプレイステーション4と5で遊べるゴーストオブツシマという原稿をモチーフにした、ビデオゲーム、デジタルゲームがあります。こちらのですね、プレイ動画やプレイ画面を見ていただきながら、原稿の専門家である服部先生にいろいろゲームだとこんな感じなんですけど史実はどうだったんでしょうかというのを聞いていってですね、歴史を知る楽しさを、知っていただければと思います。で、趣旨の方になりますが、先ほどちょっとお話しましたけど、学ぶ楽しさと言いましょうか。これ私が実際にこのゴーストオブツシマをゲームで遊んでいる時に、先生の著書である猛虎襲来と神風っていうのをちょうど読んで遊んで遊んで読んでっていうのを繰り返したんですけど、その時にやっぱりちょうどこれは本で見たあの場面が多分こうゲームではこうなってるんだ、ゲームで遊んだあの場面が本では多分こういう風に書かれてる、これのことだろうというふうにですね、ゲームと本がこうどんどんリンクしていくのが非常にこうワクワクして、楽しい体験でしたので、この新しい学びというかその形を、少しでも今日、来ていらっしゃる皆さんにこう好奇心を刺激、知的好奇心を刺激して、なんかちょっとこうワクワクして帰っていただけたらいいなと思っております。はい、ではですね、早速始めさせていきます。でゲームを見ながら、先生にいろいろ聞くという形になりますが、ゲームはですね、これ開発の方も言われてたんですけど、もちろんそのゲーム的にフィクションでだいぶ改変している部分ももちろんありますので、ゲームと史実でむしろその違いを楽しむというような形が違いを楽しむということもいけるかなと思います。ではですね、最初にですね、このゲームのオープニングの動画を見ていただきます。服部先生と皆様に今から3分間ほど、オープニングの動画を見ていただきますので、その後お話をお伺いします。我が方は80、無勢なれど対馬の民を守らねばならない。今日俺はこの命を捨てる。船が海を覆っている。死を恐れるな、飲み込まれるぞ。習わし武勇誉れ、それが我らが道だ。我らこそ対馬の勇士、我らこそ物の札だ。では足立殿、奴らの息をくじいてまいれ。よよく聞け、腕に覚えのものあらばいでよ。なだチムニだ。我こそは足立春信、かの足立義信が五代の末裔なり。
はい、ということですね、今見ていただいたオープニングでは、武士の方が名乗りを上げるんですが、まあ、それがその蒙古軍側には全く相手にされずというエピソードで、おそらくこれは原稿のエピソードではかなり有名なやつではないかと思います。私もなんか小さい時に漫画日本の歴史とかで読んだ記憶がありますので、はい、で、こういうふうに相手にされなかったというふうにありますが、その、この件、この相手されなかったんでしょうかということについて、じゃあすみません、服部先生、お話の方をお願いします。マイクは、はい、ありがとうございます。服部です。ゲームのことはあまり知らないので浦島太郎みたいなおじいさんなんで場違いなことを言ってるかもしれませんけど、名乗りを上げるということが普通だったのかどうかということで、僕たちは上げてたんじゃないのかなともずっと思ってたんですけど、今回ちょっといろいろ見まして、どう名乗りを上げるっていうのことはしないんじゃないかなというふうに思っております。今の画面はどうも夜だったんだけど、夜に合戦をすることがまずちょっと普通はなくて、夜は夜襲がゲリラ戦なんですよね。だからそういう時に名乗りを上げてたんじゃ、その夜襲の意味がないというかなるほど、不意打ちを食らわせなきゃいけないので、まあ、それが一つと、あと普通の合戦は、まあ、馬に乗った騎馬武者たちが激突するんですけど、そういう時に、名乗りを上げてるっていうのは、まあ、いかにも のどかであって、ちょっと不自然なような気もいたします。で、名乗りっていうと、やあやあ遠からん者は音にも聞け、近くはやって目におんよ、我こそは清和天皇三代の孫六尊王源常元が抜尊、筑前の国伊都の庄の住人左衛門の城服部氷なるぞ。おすごい終わると思わんものはかかってまいれっていうふうに大体口上は決まってるんですよ。それでもっといろいろ先祖のことをですね自慢したりしたりするようなバージョンもあります。で、自分がなんでそんなことを覚えてたのかなというふうに思う、つらつら思うに、自分もまあもうこういう歴史が好きだったんで、小さい頃新聞紙で兜を作ってかぶって、で多分さっきのような口上を真似して遊んでたんじゃないかなというかすかな記憶があるんだけど、まあ遊ぶったって、ね、遊び相手いたか、まあ妹が2人いたんでその前でやってたのかなとも思うんだけど、それで、まあ、その遠からんものは音にも聞け、近くばよって目にも見よっていうのは、まあ、これは決まり文句なんで、どういう時に使ったのかなと思って、まあ、今回調べてみたんですけど、平家物語に2箇所ぐらいありまして、一つは、悪七兵衛景清っていう人物なんだけど、それが源氏方の武士と戦って、その兜を奪おうとするんですね。で、源氏方がなんかこう兜を切って、その兜を取り上げることができたんで、勝った時に勝ち名乗りとして、遠から者を音にも聞け、近くをやって目にも見ようというふうに言って、俺はこんなふうに勝ったんだぞということを、まあ、勝ち名乗りで言う場面が一つあります。それからもう一つは、木曽義仲が最後死ぬ時なんですけど、まあ、メノトゴといって乳母の子供である今井兼平って、まあ、非常に近い兄弟のように育ってるのがいるんだけど、その今井兼平がですね、野党からんもの音にも受け、近くをやって目にも見えと、我こそは木曽殿のメノトゴの今井四郎兼平なるぞと、
我の首を取って、左兵衛の助、まあ、頼朝ですね、助殿に見せたまえというようなことを言うわけで、自分が身代わりに、木曽義仲の身代わりになって義仲を逃がすために口上を言うときに、まあ、遠からんものということです。でなんで辞書にも合戦をする前に、口上名乗りを上げたというふうに書いてあるのかなというふうに、まあ、思うんですけど、やっぱりこの合戦ものというのはとっても面白いので、まあ、江戸時代とか明治時代に、まあ、いっぱい講釈といいますか講談といいますか、まあ、やるわけですね。そういう時の定番というかお話でも出だしの時にこの合戦をする時にそういって口上すると、まあ、大体みんな知ってる人物が出てくるので、まあ、親近感を持てるというようなことがあったんじゃないのかなというふうに思います。だから結論から言うと、合戦の始まりにああいった口上を述べるということはない、それかまして夜には絶対しないということを思ったわけです。では ついでにですね、じゃあ名乗りはじゃあ何のために挙げることになったかっていうと、まあ、手柄を上げた時に誰が手柄を上げたかはっきり分かるようにっていうことだっていうふうに理解してたんですけど、それは蒙古襲来言葉を見ると分かるんですけど、一つは旗ですね。旗印というのを持って集団5人ぐらいの集団で戦います。それからまあ証言、見た人間の証言が重要になってくるし、あと矢のですね、矢印の模様一人一人違ってますので、その矢の模様なんかを見て誰の手柄で、だから矢に名前を彫ることもあります。誰の矢が当たったかということはそういう名乗りじゃなくて、いろんな、まあ、物証とか、まあ、状況証拠がそのようになっていたというふうに思います。それから名乗りを上げないならどうやって戦いを始めたかということなんですけど、これは矢合わせといいまして、とこれは八幡宮道訓といって、蒙古襲来のことを書いた本があるんですけど、まあ、これが元になってああいった場面が出てきます。これは博多の沖の浜になるんですかね、あるいは鳥海かな、そこの合戦の話で、さっきのは対馬だったんだけど、日本の大将軍には小児入道を書け、これは大将軍ですね、それが孫の十二三のものを居合わせとて小かぶらをいさせたりければ蒙古一度にどっと笑って太鼓を鳴らし鐘を打つと、時まあ、勝ち時の永遠用語ですよね、勝ちを時を作ることをおびただしっかりいければ日本の馬ども驚き騒ぎて羽を踊ること身体ここに極まりたり、馬をこそ扱いたれ敵に向かい防がんことを忘れたりということで、小児の大将軍の孫の、まあ、十二三の子がですね、まあ、小学校か中学生ぐらいの子、まあ、これは数えなので、まあ、小学生ですよね、それでできて矢合わせといって小かぶらをいさせたというふうに書いてあります。小かぶらっていうのはかぶら屋のことで、まあ、大きいかぶらと小さいかぶらがあったと思うんですけど、これは YouTube なんかに出てくるんで、まあ、見てもらいたいんだけど大かぶらは割とボーンという低い音がします。で小かぶらは花火みたいにキュイーンという音がするんだけど、それがまずいて、それは 敵に知らせるんじゃなくて味方に知らせたと思うんですよね。それをキュイーンって音がしたら一斉に日本の馬が走り出すんじゃないかというふうに思います。だけどこの場合はこの八幡宮道訓という本は武士が戦ったんじゃなくて八幡様という神様が戦ったということをずっと強調している本なので、日本の武士はからかわってばっかりだよと、
で時を作ったんだけども、その日本の馬、蒙古兵がうおーって大きな声出すんで、日本の馬は、驚いちゃって、羽を踊ったりして、もうコントロールできない、身体ここに極まりたいと。馬をこそ扱いたれ、敵に向かい防がんことを忘れている。もう馬のコントロールもできない状態になって、もう開戦早々から、ほとんど戦になりませんでしたよということを、書いているわけですね。ですから、よく孔子っていう言葉があるんですけど、口辺に草冠に高いと書いて、やっと ご存知ですね。わかります。孔子、これが物事の矢でもって合戦が始まるという。だから中国も同じだと思うんだけど、音がする矢で、それが飛んだ。合戦っていうのは先ほどのゲームと多分違ってて、だいたい100機単位で動くんだけど、100機ったらものすごく多いんで動きにくいんで、まあ5機とか10機ぐらい小チームを作って動くと思うんだけど、まあ5機っていうと、まあ、5頭ですけど、今の競馬が18頭だそうですね。18頭がわーってこう走ってきたら、まあ、ほとんどの人が逃げると思うんだけど、それぞれの馬がこう矢で追いかけてくるわけなんで、それはもう相当に怖かったんじゃないかと思って。でも両方が同じ格好でぶつかる、だから防ぐために、まあ鎧が絶対必需品なんだけど、でも 馬なんかはね、その矢が当たるだろうし、まあ、なかなかシビアな戦いだったろうというふうに思います。まあ、18頭でも恐ろしい。で大体矢の飛ぶ距離っていうのは、まあ、100メーターぐらい限界かなと思うんだけど、京都の33元堂で東矢をいますから、あれが一番強い弓を引く人のは33元っていうと、まあ、100メートルぐらいなので、矢が届かないところで睨み合いをしてるはずなんですよ。でそこでカブラを最初のやつが言いたら、それってこう進み出すから、それはなかなか壮絶な戦いで、とても遠からものは音にも消えたって、まあ100メートルぐらい聞こえると思うんだけど、まあ目にも見えて大体見えてると思うんだけど、そんな名乗りをしてるような雰囲気がなくて、でも戦い終わって勝った時には勝ち名乗りを上げるし、必要があって主人を逃がさなきゃいけない時は自分は誰々だということはあったんでしょうね。そんなふうに思いました。はい、ありがとうございます。ね、もう服部先生、始まる前は話せるか不安と言われてましたけど、なんかもうすごいいろいろ話していただいて、はい、もうバッチリでございます。今お話でありましたけど、やっぱその、まあその、名乗り自体フィクション寄りだっていうお話で、でただそれはなんかそのこう江戸時代とかのそのまあ軍記物みたいなやつにも書かれてるっていうのが、なんとなくそのこうフィクションからずっとフィクション、今のゲームというフィクションのルーツがつながっていくのは個人的にはすごい面白いなと思ったのと、これはまた全然ちょっと別件なんですけど、その先生から先日資料をもう本当になんか直前でいただいて、これをちょっと資料として出したいって言った時に、私たまたま原稿をモチーフにした漫画のアンゴルモアっていうのがあるんですけど、それの最新刊を買ってちょっと読んだばっかりで、ちょうどこの場面が出てくるんですよ。でおお、これは先生から聞いたやつだって言って、もすごいワクワクしたので、皆様ちょっと機会ありましたら読んでいただけワクワクすると思いますというので、はい、すみません。もう一枚のスライドも出してもらっていいですか。はい、馬が走ってる、馬が走ってる図のですね。さっき言ったことの補足というか、こういう感じでスタンバイ、もともとこれだけの人間がスタンバイしてて、それでカブラが鳴った途端にバーッと走り出して、もスタンバイしてる時があって弓に矢を継がれてると思うんですけど、これはちょっと絵なので、なんていうかな、時間差を凝縮してるんですけど、一番先頭にいるやつは一番奥にいる人が耳の横まで矢を引っ張ってますよね。
一番奥の2人、あ、一番右上、あの、はい、上の方ですよね、はいはい、そうすると どうしてもの兜のこのこれなんて言ったかな、なんかこうシコロシコロ、これかこのクククヤってなってるクククヤってなってるあれが引っかかるんで、必ず矢とこう正面を向くっていうか、こっちから見てると後ろしか見えないんですね、うん、それでその手前のこう馬で行くと、あの、はい、旗印の次の人はまだいっぱい引いてないじゃないですか、はい、まだこう左手持ってるだけあれをだから兜はちょっと少し前を見てるわけね、あ、まだ引く前だからまだこっち、うん、か手前 の、 あの緑色の人はまだ矢を使えてると引いてない、全然引いてないのねそうすると、ま、前、その時はまだ前、あ、まあ、まだ全然正面か、はい、で後ろの一番後ろの青い馬はムチを当ててるんですよ、分かるかな、はい、ムチ右手でね、ムチを当ててる、だからまだ矢を使えるところまで行ってない、馬で前もっと速く走れて行ってる、あ、で その向こうの人はちょっとちょっと下げてもらっていいですか、あれはまだあの走れ走れって言ってこう、たあの、いやいや、これは手綱を引いてるからこれ止めてるんだよね、あ、ちょっとまあの緩やかにすっていう段階で、まだそういう人たちは正面見てるから顔が分かるということで、これはあのいろんな動作を本当はみんな一緒の格好してるはずなんだけど、みんなもう弓をつがえて走り出してると思うんだけど、まあ、こういういろんな所作をですね、あの時間をにあの凝縮して描いている絵になります。で先頭にはさっき言った旗印ね、はいはい、誰の手柄か分かるような、あの門はあのよく見ると鶴亀に松茸、とてもめでたい、もうちょっとこれ分かりませんか、そうなんですね、はい、そういうこの肥前の国白石という、今竜王朝、竜王朝かな、あの鹿島ちょっと北の方の武士たちですけどね、白石さん、はい、参考までお待ち、 ありがとうございます、はいはい、いや、あのすごい面白かったですね、その絵巻物の中にこれはいわゆる時間軸がずれた状態でいろんな時間軸の人がまあ同時に、まあ、絵巻物なのでいるってこう表してるっていうことで、その体の向きや顔の向きなどでそれぞれのこう今何をしようとしているのかどうなっているのかという状態が分かるっていうのは今説明を聞いて初めて分かりましたね。知らないでやっぱり見ると普通に、あ、なんか今から行くぞおーっていう感じかなで終わっちゃうんですけど、うん、敵の矢は向こう、どんどん来てるんだけどね、でこちらはまだこれから いるぞと、これが本当にこれだけの弓矢を持った人たちが目の前に これだけ来たら普通の人は逃げます、ね、まあ逃げますねなるほど、それで片桐さんの方何かその、まあ、名乗り関連とか今の先生のお話も含めて何か気になる部分ありましたか。はい、片桐です。普通に質問なんですけど、八幡宮道君がその神様の戦いをこう神格化っていうか、ちょっと神様が敵を滅ぼしてやったぞっていうようなお話として作られた、だからちょっと武士を滑稽に作ってあるっていうことだったんですけど、八幡宮道君っていつ頃できたお話でしたっけ、それをちょっと。南国長者の始まりぐらいじゃないかと思うんですけど、リアルタイムの時にできたものじゃなくて後になって作られたものです。八幡というのは箱崎八幡で、そこにはまあいろんなあの材料が集まってくるわけですね。武士もいろんなあの感謝の気持ちで奉納するし、で自分たちがいかに戦ったかということも集まってくるんで、まあ、かなり面白い話が集まってて、それを材料にして、でも武士はろくに戦わなくて神様だけ戦ったというふうにしているので、全体のストーリーとしては歴史書としてはちょっと使うのは難しい本になっています。なるほど。でも一番分かりやすく書いてあるから、いろんな本とかではね、やっぱり使われること、歴史家も使う、まあ、僕はちょっと危ないんで使わないようにしてるんですけど蒙古襲来研究とはもう江戸時代明治時代からあって、この本も相当使われているんで影響力がとてもあるけど、まあ、注意しないと実像からはかけ離れる可能性があるというふうに思います。なるほど、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、で
ではじゃあ次の方からですね、ここからはですね実際にゲームを遊んだ画面でちょっといきたいと思います。少々お待ちください。今からですねちょっともうこの拠点に行きます。はい、先生の著書、私はゲームを遊びながらやっぱりこの猛虎襲来と神風を読んでいるときにですね、P190 何ページとかだったかな、179ページとかにですね、あの船の上で猛虎兵が警戒しているっていうシーンがあのこの先生の著書に書かれてまして、でそれと合わせて私がちょうどその船にいる猛虎兵を倒すっていうミッションがゲームであったんでですね、それをちょうどやってるときにこう本当に本とリンクした、あこれはもう本で見たやつだってなってゲームやってると、またその本を読んでる時はこれゲームで自分はこうやって倒したわみたいなのを思ったりしてですね、非常に、はい、なんかワクワクするというか楽しい感じになりましたね。ちょっとそれをですね見ていただきたいなと思いました。ありました、ありました。お危ない、はい、あそこにですね猛虎軍の船がありまして、で先生の著書ではですね、あの船の上で警戒する猛虎兵がいて、なんかあそこで怪しい影が動いたぞっていうので、ちょうどこのなんか先生の著書でもですね、その部分なんか結構なんか小説っぽくなんか、いやあそこに怪しい影があったぞっていう面が書かれてて、なんか私もなんかおおこれはちょっともう燃えると思いながらこう読みながらですね言ってたんですね、それをちょっとこうゲームとリンクしてて、でこれ、ね、本当にタイミングがいいとですね、今前にですねちょっと分かりにくい、わーっと危ね、分かりにくいんですけど、鉄ハブじゃない、そこにですね今一人猛虎兵がいて、こうちょっとなんか船の修理みたいなのを多分してるんですけど、運がいいとですねこの辺で本当にその、あこちらの画面で今出してもらってるんですけど、なんか警戒する猛虎兵みたいなのが本当にもうここであいたっていう感じで、私非常にこれを感動してですね、あこれはやっぱ本読みながらゲームすると面白いなっていうのを感じましてですね、でここからですね先生に、まあ、質問という形になるんですが、これで実際にこう船になんか先ほど、名乗りの時にその割と夜襲でゲリラ戦を仕掛けていたというお話だったんですけど、まあ、こういうなんか船に対してもなんか割と日本の侍っていうか武士は積極的にゲリラ戦はやっていたというような形でしょうか。はい、先生お願いします。いろんな記録があって、はい、矢打ちとか夜襲っていうのは割と頻繁に書いてあるんで、今日本は積極的に使ったんじゃないかなと思うんですよね。船を打ち取ったっていうふうにも書いてあるから、停泊している船にですね、はい、接近して、まあ、いろいろ攻撃を仕掛けるっていうことは、まあ、非常によくあったと。大体ゲリラ戦というのは、まあ、劣勢な方がやるわけですから、日本軍は積極的にやって、船は夜であっても沖合に止めてたと思うんですよね。はい、これは造船所って書いてあるから、はい、なんか施設を作って接岸できるようにしてるんだけど、はい、これだけの船を接岸させることは当時はできなくて、橋系ですね、橋船って書いてあるけど、大きい船から小さい船に、はい、小さい船で沖合に止まってる船と行ったり来たりしてる。これは最近まで日本の港はそうだったんですよね。ソーランも港も弱はれて、あれに橋系の通いにぎやかにって橋系が行ったり来たりするのが日本の港だったんだけど、夜襲も日本 の 橋系を使って行って、乗り込むかなんかしてやったというふうに思います。やっぱり猛虎軍にしてみると夜になったら必ず日本が攻めてくるとなるとおちおち眠れないし、まあ、神経戦としても有効だったんでしょうね。でだけど総反撃は、港湾の駅の方なんかは日を決めて勢ぞろいして攻撃するっていうこともやっています。文英の駅は期間が短かったので、そこまでできたかどうかちょっとはっきりできます、分かりませんね。
まあ、あの普通に一晩で帰ったって言われてるけど、僕はそうじゃなくて、もうしばらくいたと思うんです。まあ、それでも7日か10日ぐらいで帰っていったと思うんで、まあ、その間の詳しいことはちょっと記録上では分かりません。なるほど、ありがとうございます。カテリーさん、何かこの件についてあったりしますか。先生、毎回振ります。猛虎兵を楽しみにしててずっと見てたので全然すいません、画面にちょっとこの辺に近いのが、画面に注目しちゃってたんですけれども、こっちから回ると見えるかもなんですけど、はい、ここに2人いるんですね。魚釣りしてる人が2人いるので、あそこに見つからないようにですね、こうスイスイスイ、はい、ここでですね、あのあそこで竿だけ見えてるんですけど、猛虎兵が魚釣りしてるんですよ。で、あの後ろから襲ってもいいんですけど、ちょっとそれはやめておきまして、なんかあのバツ印、おーっと危ない、バツ印みたいなのが出てるところに本来はちょっといるんですけど、ちょっとすいません、ギリギリ見えない感じで、はい、いや、ありがとうございます。すいません。ではですね、次、はい、すいません、船の大きさは、はい、あの長崎県の高島というところで、はい、沈没船が発掘調査で大きさが分かってるんですけど、はい、この船は人間の大きさからしたら相当、うん、でかいですね。150メートルあるぐらいの船じゃないかと思うんだけど、もうあの高島で出ている船は、はい、竜骨が、つまり一番底の、はい、あの基礎になる板が12メートルで、だから上の方では、まあ、27メートルぐらいだっていうふうに想像、あの推定できるんですけど、まあ、このここに書いてある船の、はい、7分の1ぐらいじゃないかというふうに。ああ、なるほど、ありがとうございます。おそらく多分ゲーム的に多分小さいと多分見栄えというもので大きくなってるのかなと思いますが、それはゲームを作る方の都合があるあ、そうですねはい、ではですね、じゃあせっかくなんで、じゃあその大きさの話が出ましたので、ちょっとですね、あの船の中の方までちょっと見ていこうと思います。はい、まあ、あの敵がいない状態にすぐできますので、こうすると、はい、ちゃんと中を散策できますので、ちょっとすいません、またちょっと遠くから始まってしまった、ちょっと待ってくださいね。よいしょ。これでですね、あの船の中に敵がいない状態でこう見れますので、もしあの服部先生とカテリーさんの方で何かこう気になる、その船のあそこもうちょっと見せてくださいみたいなのがあるとですね、はい、ですね、はい、ちなみにゲームにはこうやって群馬にも乗れます。はい、で群馬に鎧がついてるのは私が結構ゲームをやり込んだからですじゃあちょっと行きますよ。よいしょ。というふうに、まあ、これ先ほど見た船に今敵がいない状態で乗り込んでいるという形になります。まあ、確かにこうしてみるとかなり大きい船だなという感じですね。はい、どうしたか、じゃあちょっと中の方に入っていきますので、まあ、ただその実際もなんかあの沈没船の多分情報しかないと思うんで、なかなか中っていうのは難しいと思うんですけど、ゲーム的なのがこういう大砲みたいなやつもあるんですけど、さすがに大砲はなかった感じですかね。大砲はまだない。有名な鉄ハウっていうのがあって、はい、投擲する、人間が投擲するものですよね。あ、はいはい、あの大砲は火薬で、あの砲身から発射させなきゃいけないから、はい、そこまでの技術はまだ当時の元にはなかったですよ。あ、当時はまだなかったっていうことですね。うん、鉄ハウのお話が出たので、これゲームにも鉄ハウありまして、まあ、敵がいないところなんで多分出しておる。あ、ちょっと待ってください。ですね、ちょっとゲーム画面録画しないといけないのを忘れてました。すみません。ちょっと待ってください。投石機みたいなのは使ってるわね。あの人間の力で跳ね飛ばす投石機。あ、投石機みたいなやつは当時使われていたということで、はい、鉄ハウはそれで投げたんじゃないかとも言われてるけど、まあ、船の上からも使ってるんで、まあ、ちょっと分かりません。あ、はい、ありがとうございます。なるほどですね。カテリーさん、何か気になるポイントあったりしますか。上の方も行けますけど、すごい猛虎船に乗れるとはっていうか何が積んであるんだろうとかいろいろ気になりますけれども、いや、すごい大きい船だなっていう
はい、あ、こんなとこまで行けるんですね。はい、あの 見えてるところは大体行ける感じです。こういう、あと、はい、この虎の刀のね、しりだらってケースがあるんだけど、あ、この主人公、はい、虎の尻尾を使ってるわけですよね。ですね、はい、で、虎の尻尾、虎1匹から尻尾は1本しか取れないので、はい、非常に高級品で、しかも日本ではない、中国から輸入品なんで、はい、これを使える人は相当な身分の高い人、お金持ちになるので。あ、そうなんですね。蒙古襲来言葉では菊池がこれを使ってますけど、はいはいはい、あと小児が虎の、その馬馬具ですねを使ってるんだけど、はい、まあちょっと非常に身分が高くてお金もしか使えないので、あの人はモテたのかなってちょっと思いますね。はい、なるほど、こう身分が高く、高いでお金持ちの人しか使えない武具をこう持っているということで、プラ側だから輸入品ですよね。あ、日本にいないからですね。もう相当な高級品らしいので、はい、こう尻尾の部分でだけ作るんですか？普通になんか虎の普通の皮の部分を巻いたりとかではなく、尻尾の部分だけを使うって感じですか？はい、僕も最初尻尾の中の肉を どうやって取ったのかなと思ったんだけど、あ、そうですね、実は一回切るのね、切って、尻尾を切って、はい、きれいに、なめして、それでまた縫い合わせる、ね、また縫ってって、およ、そう、それじゃないと取れないもんね、ね。まあまあまあ、そうですね。なるほど、ありがとうございます。はい、いいですね、やっぱこういうふうになんかもうパッと見からこういろんな話に行くのが非常にいいなと思っております。ではですね、次にはですね、先生の私が著書を読んで、お、これはと思った次のポイントがですね、192ページ、その先生の著書の蒙古襲来と神風の192ページぐらいからですね、なんか毒物を使ったっていうのがあって、その中のこう糞尿とかを混ぜたやつをこう船の上にパリンとしたら、もう蒙古兵がなんかこう、もう目も開けられないし大変だみたいなのがあってですね、でこれゲームの中にも毒物は出てくるんですけど、おそらくそれはちょっとそのまたゲーム的な毒物になってますので、私やった感じ、そのゲームで煙玉っていうのがあるんですよ。なんか忍者みたいなやつが。で、それがなんかだいぶ、あ、これ近いなと思ったんでですね、ちょっとそれでそれをちょっと見ていただこうかなと思います。はい、今からこう主人公がこう煙玉をボーンとやって、こう猛虎兵が目が見えないみたいな感じになるのでですね、ちょっとこれで移動した瞬間敵がもう襲ってくるんですよ。ちょっと待ってくださいね、ちょっとやられないようにしますので。ちょっとやめ、敵が、ちょっと、いや、しかもどこ受け、ちょっと待ってください。よいしょっていう感じで、こうやって敵がもうフラフラしちゃうわけですね。はい、でもちょっとまあ、もう一発ぐらい置いて、ちょっと、この隙に逃げます。で、私はゲームでこれをやったときに、あ、その先生の、そのちょっと、今ちょっと出していただいてますけど、193の、そのこう、猛虎兵が毒物で、あ、もう目も開けられないみたいなやつ、あ、これは、ゲームのこれは近いなと思って、もう非常にこうワクワクしましたので、で実際やっぱ、あ、お、前から来てる、ちょっと待ってください。もう大丈夫かな。はい、そのなんか毒物っていうのはやっぱり結構積極的に使用された感じでしょうか、先生、よろしいでしょうか。なんか先生すごい画面めっちゃ楽しそうに見てもらってありがとうございます。今竹村さんがおっしゃった毒、はい、毒は説明2つあったんじゃないかと思うんだけど、はい、1つは蒙古襲来言葉の中で、はい、蒙古兵が鼻つまんだり目を開けられないとか口で 息をしたりしてるんで、僕はあれは日本側が糞尿ですね、まあ人糞なんだけど、それを煮詰めるとアンモニアになるんで、なんか瓶かなんかに詰めてそれを投げつけたんだろうということを、まあ、本に書いてるんですけど、はい、それは絵言葉に書いてあるから、そういうことはやったかなというふうに思ってます。もう一つは
毒矢みたいなものの話ですかね。煙の話か。あ、毒矢というかなんかあの、吹き矢でですね、なんかあの毒はあります、はい。主人公は毒を使いますし、猛虎側も使ってきます。はい、吹き矢っていうのはあのやっぱり江戸時代にはそういう技術があって、はい、あの小鳥を取ったりする人たちがあの使ってるのをなんか絵で見たことがあるんだけど。それ毒を入れたら死んじゃうんで、はい、どうするのかな。でも普通に当たっただけじゃまた飛んでっちゃうから、やっぱり毒を入れるようなことはしたのかなと思うんだけど、本当に毒入れたら鳥は死んじゃうんで、まあ、そうですね。それ食べるとちょっとなんかあんまり良くなさそうな気もします。そこはあのちょっと研究してきませんでした。毒屋の研究って本があることまでは調べたので、ちょっと、あ、そうですね。毒自体は狩猟民族っていうのはとても関心を持ってたと思うんですよね。はい、あの縄文時代は黒曜石であの弓矢使ってるんだけど、それで、まあ、トリカブトももちろん知ってたわけですよね。カラスの頭とか、はい、それからブスって書いてあるけど、はい、それからチン毒っていうかな、あのいろんな薬の名前、あの毒の名前資料には出てくるんで、はい、あったことは間違いないと思うんですけどね。でもあの実、うん、だからアイヌの人たちはそれを使ったっていうのはあの記録が、記録ったって日本側があの多くの恵比寿はそれを使っ、ブスを使うっていうふうに書いてあるだけで、どういうに使ったかわからないんだけど、あ、でもなかなか難しかったんじゃないかと思うんですよね。あの狩りで大型銃を取る場合、はい、あのイノシシとかシカだったら先に毒を塗ってあって、まあ、当たったとしても速攻性の毒なんてないので、だいたい逃げてっちゃうじゃないですか。まあ、そうですね。いくら当たっても逃げられたんじゃあの狩りをした意味がないので、それは僕たちがちょっと想像力が足りなくて、きっと犬をいっぱいで囲んでね、それである方向に追い込んで、それで落とし穴なんかも使って、それで毒矢も使って、まあ、いろんなことを併用して使ってたんで、毒だけで倒せるっていうのは、そういう猛毒は多分日本には瞬間に倒せるような猛毒はなかったと思うんですよね。それで、猛虎襲来の時に毒を使ったっていうのは確か、八幡宮道訓に書いてあったと思うんですけど、はい、八幡宮道訓に書いてあって、日本のあれに書いたかな、矢は短しといえども、毒を抜いたればってこう書いてあるんだけど、この矢は短くて、でも矢先に毒を抜いたれば少しも渡るものは毒気に負けて死に蹴ると書いてある。だけど末永が撃たれたところの画面ありますか。末永は確実に文英の駅も公安の駅も矢が当たってるんですよ。で血が流れ、あの膝に当たってるはずだけど、あ、血が流れてますかね。あの、はい、馬も血が流れてるんだけど、末永も血が流れてます。当たってるんですね。それでこの馬は、まあ、多分死ぬんだけど、それ毒で死んだのかどうかは分からないけど、末永は当たってるけど、まあ、生きてるわけだよね。あ、です、書いてます。この後ずっと生きてるわけです。もう一つ文英の駅の方、あ、これは文英の駅か。公安の駅の方も出ますかね。ここで末永は敵の首を切ってるんだけど、一番左にいる人です、ね、一番右手のところを見てもらいますと、はい、血が出てるじゃないですか、末永の右腕。あ、この画像の右肘、あ、出てますね。そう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 、あ、だから当たってるんだけど末永はやっぱり死なないわけね。あ、そうですか。普通に次の日、普通に、あ、この直後に、はい、足立康宗か、森宗のところに行って報告してて、まあニコニコしながら話してて、あ、そうなんですね。肘に矢を受けてしまってるのに、次の日も、
合田っていうその関東のお使いのところに報告に行ってるのね、普通に朝早く。毒が当たってこれであの死ぬということは全然ないわけですよ。でむしろあの矢があれだけ当たってるっていうことの方が大変だったんじゃないかと。矢尻っていうのは縄文時代は 2,3 センチなのね、はい、あの黒曜石で、あ、はいはい、だけど鉄の矢尻になるとものすごく大きくなるんですよ。10センチぐらいになって、あの実物見たらですね、こんなものが自分の体に当たったらどうなるかなと思うぐらいすごくて、まあ、毒もクソもなくて、まずその矢の方で、まあ、大抵あの重症になるだろうと思うんですね。で末永は鎧のないところに当たってるから、まあ、相当しかもかなり食い込んでるでしょあれですね。普通にこう矢尻が見えてないもんね、ずっと矢が短くなってるじゃないですか。はいはい、深く入ってるってことですね。腕の太さなんて10センチもないから、もう突き抜けてるとしか思ってないんだけどそれなのにはあの、まあ、我慢してかなんか普通に行動してますので、はい、まあ、あの毒よりもそっちの方が、あの、まあ、毒は使ったかもしれないけど、まあ、大して効かなかったろうなというふうに思ってます、まあ、あの確かに少しでも効力を上げるために使おうという発想はね絶対あったし、あのブスっていう言葉はね、あの狂言にあるでしょ。狂言で、はいはい、ありますよ、昔のやつで、はい、あの毒と書いてもブスと読むんですよね。あ、名字はブス島さんとか、うん、あ、ああいう感じですか。よくご存知ですね。もうあの僕みたいな化石しか知らないかと思ったんですけど東映フライヤーズとても強くて張本っていう選手もいましてね日本一になった、東京の駒沢球場がフランチャイズおかしいですねそこにブス島っていう名選手がいたのね、今でも元気らしいんだけど。あ、そうなんですね、はい、ブス島ってすごい名前だ。その人以外ちょっと知らないんですけど、ブス毒っていうのは割と日本人にとって身近な存在だったというふうに思います。まあ、大体薄めて薬、心臓の薬にして毒は流行って薬にするから、はい、そっちの方で利用されるんですけど、まあ、トリカブトの殺人事件というのは今でもあるからそれは当然考えて殺した人がいるだろうと思うんだけど、あのそういう戦争とか狩りの道具に使うのはなかなか難しかったというふうに思います。はい、ありがとうございます。そうですね、これゲームもあの確かトリカブトとかが自生してるっていう設定になっててですね、こう行ってる時にトリカブト取るとこう毒の吹き矢とかが作れるっていう設定にはなっております。片桐さん、なんか今の流れでなんかここ気になるとかもしありましたら。はい、はい、毒の話もだから八幡宮道君のちょっと武士を笑ってやろうみたいなそういうところもあったのかなっていうのをちょっと思いましたね。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。そうですね、ではですね、まだもう少しお時間ありますので、ですね、なんかこう逆にこのこれ対馬のですね、あの どこでも行けるんですよね。割と実在の地域のお寺とかはあのありますので、金田城とか、はい、ありますので、まあ、もしなんかあの先生が片桐さんでここちょっと見てみたいみたいなところがあればちょっとそちらにすみません急に振ってしまった。金田城は古代の城作で、はい、律令国家が築いたもので、はい、あの文英公安の時にはあまり使われてないはずなんだけど、あ、そうなんですね、あの笹浜っていう西の方にね、さっきも出てましたけど、ね、ここら辺ですか。そこに上陸したっていうふうに普通は言われてるんだけど、この辺りが上陸ポイントで、はい、だけど対馬の中心地は、はい、あの東側に、東こっち、今は伊豆原と言ってるけど、はい、当時は府中ですかね。府中、はい、はい、そこら辺をでもあの高麗から来て秋に行く中継地なんで、はい、どこを使ったかって、まあ、笹浜とか津津とかね、あの辺りを、まあ、蒙古軍を占領して、あのいわゆる居留地というか陣地というかね、あのなぜ日本そこベースにしてベースにして、あの日本を攻めた時は、はい、あの港湾の駅でも結局鹿児島
と、まあ、能古島もそうかもしれないけど、そこまでしか占領できてないんですよ。あ、はい、博多には、はい、あの踏み込むことは、公安の駅、文英の駅も攻め込んでるけど、はい、博多まで行ってます。だから物をどんどん送らなきゃいけないのね。あの高麗から物資、はい、食料もそれから兵器も、まあ、人員もですね、人員も長くいると疲れちゃうんで交代させるんだけど、そういう人たちを送るために筒とか笹浜とかそういうところは基地に、まあ、陣地にして敵に攻められないようにしてたと思うんですけど、はい、うん、多分西海岸だと、こっちですね、それ域に近いところね。だからいろんな城跡があるけど、まあ、はい、ちょっとその時使われていたかどうかというとちょっと違うかもしれない。あ、ちょっと違うんですね、はい、なるほどですね。そうですね、私はちょっと地理があんまり分かってないのでですね、なんか上陸地点とかちょっとどの辺かなっていうのを見ようかなと思ったんですけど、上陸するのはね、はい、言い忘れましたけど、はい、やっぱり目の前に見えるところが一番目標になりますから、はい、上の方ですか。一番北の、はい、もうちょっと北をそこは、あ、この辺ですか。そこは名前どうせこの頃こういう名称出てくるって、そこは釜山から見えますので、そこを目標にして、もう見えるんですね、目視で晴れてればね。あ、夜でも夜景は見えますからね、相互に。あ、そんな近いんですね。近いよね。すいません、イメージがちょっと私なかったんで、地理があれなんで、泳げるほどじゃないけどね。必ず1日で来ます。だから、あ、もう見える距離なので1日ですと、はい、朝方出て、いい風、そのか1日で行ける風の時を選んでくる。あ、でつけないと漂流になってしまうので、はい、もうそうなんだよね。まあそうですね。もう目的につけなくて流されちゃいますから。こうモンゴルが攻めてきたっていうけど、こう向こうは出発したのは朝鮮半島なんですよね。だからすごく近い。江南軍と東路軍、高麗から来るのは東路軍なんですよね。はい、でまあ主体は高麗、まあ韓国朝鮮の人。でそれに。宋、北宋っていうか、宋の国の中国の人たちが降参してるので、現に、はい、モンゴル民族にこう、彼らも来ます。で、それしかその上に君臨してるのがモンゴル民族だね。そういう編成になって、なんかこう いろんなこう民族というか、はい、が集まってのこう編成部隊だったっていうことですね。はい、まあ通訳何にも必要だったでしょうね。ああ、そうですね。中国の国内だけでも結構関東とか北京とかで言葉がちょっと違いますからですね。でも大体中国ってそういう国だから、そういういろんな国の言葉を使える人があちこちにいたとは思うけどね。ああ、なるほど。対馬だって両方使えたと思いますよ。高麗語は対馬人たちは使えたというふうに思います。あ、当時の対馬の方々は、はい、だって一番近いんだもんね。博多に行くよりも、まあ、博多よりも近いからですね、はい、だから船ですぐに行けるんだから行き来は相当あったし、韓国はよく継承南道、手間道は継承南道だって言うじゃないですか。はいはい、継承南道、継承南道、継承南道って韓国 の、はい、その養成区なんだけどね、はい、実際にそういうふうに書いた文献もありますよ。で対馬の人たちは高麗から官位をもらってるから、位をもらってる、位をもらってるってことは向こうにも、はい、従属して両方に、日本のね、両方に従属してる人、上の方の人はそうだったと思います。あ、そうなんですね、はい、なるほど。片桐さん、何かこの流れでありますか。すいません、なんか困った時の片桐さんみたいな。すいません、私もそんなに詳しくないというか、対馬はだから広い大きい国っていうか、 国ですけど、やっぱりこう博多よりも結構その朝鮮半島との交流とか交易とかも盛んだったっていうので、まあ、向こうが大陸が元がすごい大きいモンゴル帝国ができて、向こうの都合で平定された中国朝鮮の人が攻めてくるっていうのはもう本当にもうっていう、もう衝撃だっただろうなっていうのは思うんですけれども、はい、そういう感想をこの対馬に関しては思っていますけれども、はい、はい、ありがとうございます、はい。
じゃあですね、実際になんかちょっとこう、まあ、名所じゃないですけど、なんかゲーム内的にこうキーポイントになるとこをちょっとうろうろしてみますので、先生的になんかあれちょっと気になるとか、あの塔を登ってみてとか言われたら登れますんでなんかあの大きいお寺がありましてですね、当時の人たちやっぱなんかちゃんとこういうふうにお寺が、あ、ちょっと早いですね、まあ、これさすがにちょっと立派すぎる気はしますけど、こういうのがあったかはい津市は国分寺というお寺がね、あの伊豆原にあったんですけど、はい、まあ、あの仏教の国が、あの島が国分寺、最初津市はあの九州の中に最初は入ってないですもんね。九州二島といって二つの島なんですよ。あ、津島と壱岐は島、はい、国じゃない、ない。筑前とか、筑前、筑後といった、はい、筑前、筑後、それが九だもんね。あ、はいはい、九州の九に入っているってことですよね。肥前、肥後、日向、薩摩、大隅で九なんだけど、はい、そこに入ってない。対馬、だから東分寺って言うんだけど、はい、これ多分あの国分寺を意識してるんじゃないかと思うんだけど、あのそれはあの非常に立派なお寺がありますので、池にもあるんだけど、はい、そういうお寺はたくさんあったでしょうね。あ、で、あの、はい、結局その蒙古軍にしてみれば駐屯地があればいいんだからね、はい、島全部を支配してそこから年貢を取り立てたりとかすることはない。でもお金払って野菜をくれとか、あの水をくれとか、あの必要なものをお金か銀かなんかで買ったりはしてただろうと思いますけどね。結構そのなんか交流じゃないと交易みたいな、そうじゃないと全部本国から調達っていうのは大変だから、現地調達で公安の駅は特に長いですからね、5、6、7、8、4ヶ月ぐらいあるから、 なかなかやっぱり現地でいろんなものを交易で得ないと大変だったじゃないかと思うけど、はい、なるほど、ありがとうございます。じゃあ現地の人って結構、まあ、まあ仲良くやってるじゃないですけど、まあ、交流してる面もあったっていう感じですかね。まあ、それは全部僕の想像なんだけど、あのやっぱりあの外国の軍隊来たらみんな物を売りに行ったりするでしょ、男の国。あ、まあまあ確かに、まあ、そうですね。それと一緒だと思う。皆さんたくましいからですね。なるほどです。で、ちなみにこういうふうになんか上に登って景色が一望したりもすごいできます。すいません、なんかゲーム紹介みたいになってすいません、なんかこれ本当にこれ上がると音楽も変わるんですよ、これかっこよくなってですね、という。そうです、すみません、先ほど先生言われたそのあのこのお寺があったその地名とかとか、ちょっとその地理的にこの辺とかって分かります？もしかしたらモデルになったお寺が現代であるかも。伊豆原ってすいません、どの辺ですか？もうちょっと今のところ右だね。ここから右、はいはいはい、そこはあの博多から一番あの入りやすい港があるところですよ。その辺ここら辺が港があるんですね。ああなるほど、この辺はちょっとゲーム的にはないっぽいですねこれが近い、あ、これが大文寺、それかな、ちょっと移動してみます。はい、違うお寺もあるんですね。あ、まあ、ゲーム的に多分ちょっとアレンジされたお寺で、確かモデルになったのがあるんじゃないかって話があったんですけど、そこ私はあんまり押さえてなかったんで。大体神仏混交だから、お宮があるところに坊さんもいるわけだよね。で、そこで お宮でお経も読みます。あ、お宮でお経、それはでも箱崎八幡宮だって、あのあそこの坊さんが行って年に1回お経を読みますわね。あ、はいはい、神仏混交は一緒なんですよ、当時は。神社も、あ、神社もお寺も一緒でっていうことで、大体はね。はあ、季節が秋になりましたね。そうですね、さっき上の方にいたら冬になるんですけどこれなんかあの下の方に行くと秋になったり夏になったりしますっていうので、はい。津島って史跡とかもありましたよね。なんか
もう国分時代からずっとあって、さっきの金目は特別席になってますけど、はい、伊豆原だったらね、あの清水山城とか、それからあの宗主のお墓があるお寺とか、うん、金田城行ってみますか。あ、そうですね、じゃあちょっと金田城どうなってるかな。多分だいぶですね、今ゲームしてる人たちはあだいぶこれはと思ってると思うんですけど、だいぶゲーム的にアレンジされてます。なんか天守閣みたいなのがあります。ここかな。あ、今の金田城なの。これです、はい、今入れる、もうクリア後のデータなんで入れると思うんですけど、入れないかな。あ、すいません、入りませんでした。まあちょっと周りから見ると見学、周りから見学で、はい、まあ、こういう感じ で今の金田城はどういう風になってるんですか。今の金田城は石垣だけですよね。あ、もう石垣だけ、ね、やっぱり白村江の戦いの時だから、天戦の時だからね、もう相当崩れてますからね、石垣って言ってます。今きちんと残ってるのは、僕は江戸時代に積み直されたんじゃないかと思ってるんだけど。あ、そう、石垣自体もっていうことですかね。じゃあこれは地面の上は全部想像で作って、この上のこういうのはまあ多分ゲーム的に想像で作られているっていうことですね。ゲームではこの中にも猛虎兵がいるんですか。あ、そうですね、ゲームでこれだからここを取り返したりとかしてですね、なんか私もあれ今なんで入れないんだろうってちょっと思っててですね、なんかどっか入り口があった気はするんですけど、ちょっと探してみます。逆からかな。あとはゲームだからあれですけど、はい、あのこの大鎧っていうのを着ると、はい、これは10キロ以上 あって、あの多分、はい、100メートルも走れないと思う。あ、そうなんですね。馬に乗る人が、で馬に乗らない人は足軽で、はい、もっとあの鎧が違うもん、全然。あ、もう鎧自体がもう全然。もっと軽い。東方部隊は違うんですよ。大袖なんかないもんね。じゃあもう五重の塔に登るどころかこんなに走れないってことですね。走れないと思うんですよ。これあのゲーム的なものがずっと走ってるとちょっと疲れるみたいで止まったりするんですけど、ちなみにゲーム的にはこれ鎧着たまま泳いだりとか。本当ですか。ちょっと泳いでしょうか、せっかくなんで。鎧は鉄が相当使う、革か鉄なんだけど、はい、鉄だったら絶対もう水の中入ったらもう生還は不可能。生還入ってくれよ。こうやってこう水と泳いだりもします。熊本では交流の水泳があって、ありますね、交流の立ち泳ぎされてる、はい、鎧をつけて泳ぐんだけど、はい、あれはその兵法書があって、はい、浮き輪をいっぱいつけろって書いてある。あ、そうなんですか。あれ、うん、木をいっぱい入れて、はい、それから浮き輪のような空気の袋もつけろと書いてあるし、はい、その背の立たないところに行くなと書いてある。あ、そうなんですね。知りませんでした。警報書にそう書いてありますよ。小さい頃から割と夕方のニュースとかでなんかこう地元に残るコリューの立ち泳ぎみたいなやつが夕方のニュースでよく動画が出てるんですけど、少しの間立ち泳ぎできると思いますけど、はい、練習してるから、はい、でも相当厳しいと思います。そうなんですね。多分ゲーム的にまあ大鎧でまあかっこいいからというので、こういう風になってるのかなと思います。まあ、海も泳いだりできますしということで、あとはそうですね、見どころとしてはあ、じゃあですね、蒙古軍がですね、陣を作ってるっていうところがあちこちにあるんですけど、なんか蒙古軍の陣はなんかこういう感じだったんでしょうかというのをですね、ちょっと私ゲームしながら気になっていたのでちょっと見ていただけるとですね、なんかよく見るゲルっていうんですか、ね、なんかこう簡易テントみたいなやつがありまして、どっちかな、蒙古の陣は公安の駅の時の、はい、鹿の島の
陣がね、はい、言葉に書いてあって、はい、まあ、これと同じようなとんがった柵がずっと海岸沿いに あるから、こういうちょっと今画面が暗い、ゲームで暗いんで、うん、夜で暗いんですけど、こういう柵があったというふうに思いますね、はい、であと通路にはちょっと櫓門みたいなものも書いてあるから、はい、あのやっぱり入り口はかなり厳重にしてて、はい、日本兵が来ないようにする施設はね、あと鹿之島の一部だと思うんですけど、はい、絵に書いてあります。蒙古襲来言葉にあります。襲来言葉にその絵があるということですね、はい、その鳥居があるところ、あ、まさにこれですか、はい、それの鳥居の横、あの海岸沿い、これは、うん、これに書いてあります、ね、とんがった柵と、はいはい、それから塀が書いてあって、塀が日本兵2つ平行にあるから、はい、その間を通っていくんじゃないかなと思うんですけど、はいはい、それからこれはあの写し写本なので、はい、ちょっと分かりにくいですけど、あのこの鳥居の奥にちょっとこう2階建ての建物が通路の上にありますので、はい、櫓門のようなものが建ててあったなというふうに思います。あ、ちょっと絵言葉にこういうのが載ってるんですね、はい、はい、ありがとうございます。とではですね、ちょうどいい感じの時間になりましたので、では、そろそろでは最後の質問コーナーの方に行こうかなと思います。で、あの最初にお話あったと思いますけど、事前にいただいた質問がありまして、それにちょっとお答えしていけたらなと思っております。じゃあ、それで質問をちょっと出していただいた、はい、こちら、その参加者の方からご質問がこのようになりまして、まあ、モンゴルはなぜ日本の領土を復しようとしたのでしょうかということなんですけども、先生、いかがですか。当時、中国大陸には、あのまあ文英の時ですけど、宋という国ですね、南宋。これが平安、日本の平安時代からもずっと300年近く続いている国がありました、まあ、これは漢民族の国で、元という国はモンゴル民族の、国家でして、でこれがあのその宋の国の北半分、北宋という国はだいぶ前にあの征服してたんですね。でモンゴルにとっての政治課題はその南宋を滅ぼすことにあったわけですけど、その南宋が手を結んでた国がいくつもあって、一つは高麗だったんですね。でもう一つが日本でした、まあ、日本は平安時代から、平家の頃から、それから鎌倉時代に入ってからもずっと交流があって、いろんな物資を宋から手に入れて、まあ、仲がいい国だったので、その新興のモンゴルというのはやっぱり知らない国、自分たちにとっては宋と争っている国ということで、敵に近い目で見てたと思うんですね。でモンゴルはまず高麗を征服することに成功して、まあ、服属国にするわけですけど、それは文英の役の段階ですね。で文英の役の後に公安の役のちょっと前に、2年か3年ほど前に、その南宋は滅びちゃうわけです。でも元の国にとっては、いろんな国は大体自分の味方になったんだ、自分の言うことを聞く国になったんだけど、日本だけが残っていたということで、使者を出すわけですね、日本と通行しようと。で中国にとっての通行というのは、自分のところは宗主国っていうんですけど、自分の国が、中心にあると。で周辺の 国は、中心国が、お前たち国王に任命してやるという形で、よく作法っていうんですけど、作は一冊二冊の二冊ですね、法は封建時代の法、領土をどこどこの国王、自分たちが直接しないけど国王に任ず、それで暦を上げたり、
年号も自分のところの年、だから高麗は中国と一緒の年号を使うわけです、はい、そういう形で、通行をしようということを日本にも言ってくるわけですね、はい、で日本はあの、まあ、文英明の時には宋との関係で断ったし、その後攻め込まれてるわけじゃないですか。そうですね、だからあの蒙古にそう言われても元にそう言われても、はい、従うわけにいかないということで、まあ、死者を切り捨てたりして、まあ戦争いつでもまあするぞという臨戦体制に入っていくわけですね。蒙古はそういう意味で日本を従わせたかったということが一点ですね。それから日本はあの宋との貿易でまあいろんなものをあの交易していたんだけど、でその中にあの硫黄があったんですね。日本から輸出するもので大事なもの、貿易品で日本と中国で何を貿易したかよく言われるのは金だとか、それからサンゴの螺鈿細工とか、それから刀とかね、いろいろ言いますけど、それは 量が少ないじゃないですか。船いっぱい金なんか積むことはできないわけで、もっと安くてかさばって重たいもの、それは硫黄と、それは日本の木材なんですよ。日本のヒノキは、中国にヒノキはできなくて、あんだけ目が詰まった良材は日本しかないので、そのヒノキはどんどん出してた。あと硫黄は軍事物資でありまして、火薬、日本では作れなかった火薬は硝石と硫黄とあと炭で木炭で作るんですけど、中国はあれだけ広い国だけど割と火山が少なくて硫黄がなかった。でも日本は狭い国だけど大陸プレートで火山がいっぱいあって、もう硫黄はいくらでもあったから、硫黄なんかもう重たくてかさばるから、で日本で大した価値はないけど向こうに持っていけばものすごいお金になるから、こういうのが貿易に向いてるんですよ。でそれを宋に向かってどんどん送ってたから、それを止めさせたいという気持ちもあったんですね。で日本を服属させて、そういった火薬の材料になる硫黄を直接日本に持ってこさせる。まあ、大体戦争というのは、まあ、一つ大義名分はそういう作法に対、まあ、朝貢貿易、日本から貢ぎ物っても普通の貿易品なんだけど、日本が持っていけば宗主国は、いや、もう宗主国の名に恥じない立派なものをいっぱい送ってくれるから、まあ、貿易としては日本は利益があるようなものなんだけど、まあ一つは作法とそれに伴う貿易、もう一つはそういう国家対国家の立派な貿易じゃないけど、軍事的には非常に価値がある、かさばって安くて、でも中国そのものがない中国に持っていけば非常に価値を生むもの。で日本は中国からは銭をどんどん輸入するんですけど、宋銭とかなんかっていう、はい、宋銭ですね、はい、日本で作るより中国のものを買った方が安くて、はい、安いのを選んで輸入できたから、いっぱい、だから日本では皇朝十二銭以降は自分の国の通貨はなくて、その代わり王朝国家がそれを銭として承認したわけですね、その2点だと思います。 ありがとうございますなるほど、外交上の問題と、あとその物資、まあその南宋がまだ生きてた頃 その軍事物資を送ってる国だったから褒めたいっていう意味と、まあ、そもそも硫黄が欲しいっていうようなことも含めて、なんかすみません、後半の方は初めて聞いたことなんです。初めて勉強になりました。ありがとうございます。初めて聞いたって僕の説なんですよ。あそうなんですね。いやだから反対する人もいると思うけど、ね、そこは、はい、もちろん信じます。ありがとうございます。次の質問を作らせていただきますね。ですね、福岡で原稿亡霊とかありますけれど、あと原稿資料館というものがありますけれども、あとは、まあ、これ以外にその原稿に関連する見どころがありましたら教えてくださいということご質問がありましたけど、いかがでしょうか。はい、まあ、以外にとこう書いてあるんですけど、まあ、一番は原稿亡霊になりますよね。私25年四半世紀前まで文化庁にいたんで、この原稿亡霊の保護っていうのは自分の仕事だったんですよ。でその時も
あの奈良屋小学校というのがありまして、奈良屋小学校、奈良、今は博多小学校というんだけど、あそこは改築するときに発掘調査したんですよね、はいはい、そしたらあの原稿ボールが発掘で出てきたんですよ、であの、はい、で最近九州大学、私がの前の職場である九州大学が、はい、箱崎から、まあ、本部以外は移転したんですけど、はい、その後発掘調査したんですよ、そしたらまだ原稿ボールが出てきたんですね。だからあの一口に原稿ボールといっても、はい、非常に広い、箱崎から延々30キロ、はい、今津までね、あの行くので、はい、これ全部見ようと思ったら1日やできないし、はい、あのそのここから一番近いのはその僕は今日藤崎から来たけど、はい、藤崎の東海にありますよね、それをずっと東の方に行くと、はい、あの西南学院大学があって、はい、そのキャンパスの中に、あそこの校舎を作るときにやっぱり発掘調査したら、はい、出てきたから、でそれは校舎を建てる場所から出てきたんで、はい、西南大学院大学は文化大保護を、はい、あの 100点満点はできなかった、それは壊さざるをなかったけど、はい、それを布団にしてその横に復元したあの原稿ボールを作ってますよ。ごめんなさい、意外に近くてもご存じないし、ごめんなさい、知ってるんですけれども、はいはい、それからそこから先はどこになるかな、あと明の浜にも、明の浜にもありますよね、はい、明の浜あの道路のちょっと西側にあるし、何か所もあります。それから明の浜過ぎると、はい、行きの松原っていうのがあって、はいはい、あれはだいたい地下ちょびっとしか出てなかったんだけど、はい、ずっと西の方にあの復元したところがあります。高さ今の残ってる本物の原稿ボールの上に、あのあよくわからないって言うんですよね、みんなあの地面の取り付けだから上に足したんですよそれは僕が文化庁にいたらあんなもの絶対許可しなかったと思うんだけど、本物の上に足した。それは大河ドラマで北条時宗をやったんですけど、その時にあの撮影をするのにあの本物じゃ全然撮影できないから足そうということを当時の誰が考えたのか知らないけど、北条時宗はそれぐらいですよね。それであの足してあるんで、あだから それを作るにあたって波が直接来ちゃいけないっていうんで、あの前は本来砂浜なんですよ。砂浜じゃないと砂丘ができないでしょ。でもそれはあの消波って波を消すのがないと人工物は作っちゃいけない、許可が出ないんで、砂浜を埋めて変なゴツゴツした岩がありますよ。自然環境まで破壊して耳が痛い方がそれが行きの松原のね。でそこから行くと今宿はもともとだけどちょっと短いですね。あそこは江戸時代から石を抜かれて漬物の石にどんどん持ってかれたんで、はい、そこは少ないけど山があって今山って山があって、それから今津の港があって、それからまたずっと今津の原稿ボールは発掘調査したところを掘り出してるんですね、はい、それから資料館もあるから、はい、まあそこは長いし、それを上から見ようと思うと、はい、毘沙門山って山の上に上がるとずっと遠望できるし、はい、まあ、原稿ボールはそれぐらいだけど、歩くだけで1日ではちょっと厳しいぐらいですよでその先にずっと行くと、はい、蒙古山っていう山がありまして、はい、でそれはあの蒙古の人たちが、はい、どういうことだったかな、あちょっと忘れましたけど、あ、はい、もうあそこに大きな碑があって、はい、あの今は木がいっぱいなんだけど、
木を切ると、はい、ずっと海が見えて素晴らしい景色だというふうに思います、はい、福岡博多湾岸 のとこは木があるから、はいはい、昔の景色が見えない。旧大の今の旧大の北側に麹岳っていう山がありまして、はい、そこは大友やら大内の城跡なんだけど、ずっと景色悪かったんですけど、はい、地元の人たちが切ってくれた、はいはい、そしたらぶわーっとその原稿ホールのある今津の松原も見えて、もう野古の島も見えるし、はい、鹿の島も見えるし、はい、遠い島も全部見えて、それも素晴らしい景色だった。そうです、ね、僕も旧大にいる時は1年に1回、はい、1年生と一緒に登ってました、じゃあちょっと今聞いたお話の中では何かその景色的なものも含めて何かそこが、はい、麹山麹岳ですね、はい、あと西陣だったら、はい、曽原山っていうのがあって、はい、あそこが、はい、蒙古軍の本陣になったところですよね、はい、こういうですね。あと言葉しか出てこないけど、別府の辺にも行ったっていうから、あの辺りに蒙古軍が来たんだなということ、大堀公園自体が大きな干潟で、今は4分の1ぐらい小さくなってるけど、はい、そこでの辺りに塩屋橋っていう橋があって、はい、あれが言葉に出てくる塩屋の松の、塩屋の松があったところってことで塩屋町という町を名前をつけたんで、はい、橋の名前が塩屋橋っていうんだけど、まあこの辺りで末田が殺されそうになったんだなというふうに思って、まあ、いろいろ福岡だったら際限なく至る所にあるかなと思います、はい、鹿の島、まあ、野古の島も多分来てると思うんですけどね、はいはい、ありがとうございます。一応先生お話しいただいたようなものをまとめた福岡市が出しております蒙古襲来史跡マップというものがございますのでこちらでも配布しておりますので、はい、もしよかったらあと誰も知らないと思うんだけど、事、はいはい、業っていうところにも事業地面の地に行くっていう、あれはここから近いはずだけど、そうです、事業すぐそこです、はいはい、そこにも原稿モールの史跡指定地があるんですよ。でも行っても何も ないんだけど、はい、そこは空き地になってたんで、マンションを建てる計画があったんですね。で史跡で事前に発掘調査したんですよ、はいはい、発掘調査しても何も出なかった、はい、で福岡市はもうこれは何も出なかったから許可しましょうって来たんだけど、はい、いややっぱり史跡に指定しているにはこれは不許可にしようというふうに言ったんですよ。それで不許可っていうのは処分がなかなかしないんだけど、はい、まあ、買い上げ交渉するわけですね。ここを買って売ってくださいということで、だからそこは買って福岡市の土地になって、はい、今フェンスを張ってあと説明看板があるんだけど、はい、僕はその時文化庁の調査官だって、まあ何もなくてもそこは大事なとこだっていうふうに言ったんだけど、はい、後からそこ書類を調べてみたらですね、そこの実測図が出てきました。実測図、はい、史跡指定するときのね、はい、で普通原稿ボールって地面の下の中に石垣があると思ってるんでしょ、はい、だけど、はい、そこはそうじゃなくて盛り土があったんですよ。盛り土の実測図もあったの。それが戦後のいろんな乱開発の中で削り取られたんですね、はい、横に道路があったんで、はい、道路史跡だってことを忘れられたんで拡幅したり、その時平らにしちゃった。だからあれは本来高い盛り土があったところだから、はい、今みたいに平らにして 草だけ生やして説明看板だけじゃなくて、はい、元みたいに盛り土をして、はい、これがこういう原稿ボールにもあったんですよと、石がない合流もあったんですよってことを説明できるようにですね、
はい、したらいいんじゃないかとか、福岡市には行ったと思うけど、言うことは僕の言うことは聞いてくれませんので、ね、現役じゃないと。この映像は YouTube に公開されます。大丈夫ですかこれ。それはとてもとてもいいですね。今言ったことは間違いないと思いますよ、きっと。史跡指定地はそこが一部あります。事業ありがとうございます。そうしましたら、すいません、そろそろお時間となりましたので、今回はこれで終わらせていただきたいと思います。じゃあ、あとじゃあ、はい、一つだけですけど、どうぞ。僕今まで蒙古襲来に関して 2冊本書いたんですよ、はい、でただ今の3冊目を執筆中でして、カバンの中に今ゲラが入ってて、これを戻す、できれば12月中に出してほしいなって言って、はい、出版社は福岡の会長社というところ、はい、値段定価いくらなんか聞いてないんだけど、はい、安くするように頼んどきますので、もう出ました。 ほとんどエコトバのことでして、前2冊の時に使ってなくて、熊本の展覧会で使いました、福岡熊細川家の衛生文庫というところにあります、江戸時代の古い時代にものすごく丁寧にここは何色何色って書いた、それから今落ちて読めないところ、そこもきれいに、末永の顔なんか今はっきり分からないところもバッチリ顔が分かる、それを使って復元した本を書きます。よろしくお願いします。はい、皆さんぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。じゃあそれでは、すいません、時間になりましたので、改めてじゃあ、服部先生とあと片桐さん、桜さんの方にもう一度大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございます。